お疲れ様です。お疲れ様です。目的地は福岡市博多区竹下。いやー、あのさ、はあ、ついに我々も、はあ、YouTuber として、はあ、新聞に載りました。おお、そうなんですよ。いやー、こんなことがあるんだなと思って、春日にカニコロッケっていう大きな看板の、はい、あの地元の人に愛されている、はい、ひさやっていうね、はい、あのお店があるんです、はい。その、ひさやの記事が載ってたんですけれども、はい、まあもう長く愛されてるね、うん、あの今ご主人2代目なんですけれども、うん、まあ先代のお父さんがカニコロッケでやって、うん、で、まあ自分の代になって、うん、カニクリームコロッケにしてみたいな、うん、なんだかんだの記事の中で、うん、まあやっぱりね、2020年のコロナパンデミックの時、はい、もうやっぱ店大変だったらしいんですよ、うん、はい。で、まあ店がまあその記事によるとですよ、うん、もうちょっとニッチもサッチもいかないなっていう時に、うん、記事によるとですよ、うん、救世主が現れた。いやいや、うんうん、ちょっともう面はゆいですよね。まあ我々もね、あの2020年、うん、コロナで少々暇になりました、うん、その時に、まあ、ちょっと YouTube やろうっていうことで、うん、まあ飲食店全力応援で始めた YouTube、うん、その時にまああの春日の美味しいカニクリームコロッケを食べに行こうと、はい、ガクが提案してくれて、はい、久屋に行きました。行きましたね。それを見てくださった方々がたくさん行ってくれたらしいんですよ。それで記事によるとですよ、息を吹き返したと書いてましたね。いや、見ましたよ。そんなことある？いや、ありがたい話です、ね、いや、こんなありがたい話ないじゃないですか。これはもうやっぱね、あのいつも見てくださる皆さんのおかげ、そうですね。でやっぱこうね、信頼してくださって行って、うん、あ、美味しかったねって言ってくださる皆さんのおかげを持って、うん、なんと、いやー、もうそんなさ書かれたらさ、ちょっともう恥ずかしいよね。めっちゃ嬉しそうですけど。一つだけ、はい、そうじゃなければいいなと思う。あの、まあ、あのメディアというか、まあ、新聞というか、はあ、あの、まあ、僕らも含めて、はあ、ちょっと盛る性格があるんで、あのお店の人が、いや、ああいう時あの中島さんとか YouTube の方とかも来られて、あ、よかったんですよねってさらーっと言ったのを言うところを救世主と書いちゃった。書いちゃって、それは西日の人に文句言ってるんですか。いやいや、西日本新聞って地元で一番読まれてる新聞だぞ。そうですね、いやいやいや、あのちょっとあの楽しく見れるようにちょっと読めるように持っちゃった、持っちゃっ可能性があるんじゃないかと、なければいいなと。で今度はそのカニクリームコロッケ僕たまに行くんで、行った時にあって俺そこまで言ってないけど、そんな感じじゃないですけどねって。あ、竹下駅近くだよ。あ、そうですね、もうこの辺りですよ。はい、あ、ここは竹下駅です。竹下駅ですよね、はい。どこだ。いや、この辺ですけど。いや、じゃあ止 め,、まあ、止めましょうか。あ、止めようか、はい。そこが竹下駅、ね、そうですね、そこ竹下駅、はい、で、もうそこです。ここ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 、いや、何、お好み焼き。そうそう、ひなやっていう。ほんと、はい、ちょっとマジですか、はい、ありがとう。お好み焼き大好きです、はい、ここちょっと 特別なというか、特別な、博多といえばっていう、あ、何、吹き矢的な、あの、ここ多分吹き矢から分かれたっていうか、多分大好きです。どうも、こんにちは、 YouTube 撮ってます。どうも。あ、あ、そうなんですよ。今食べたばっかりですよね、はい、美味しかったですか。美味しかったです。もうお墨付きだから、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。
かっこいい。あ、そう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 、ほら、まあ、いわゆる博多の、そうそう、まあ、元祖は吹き屋ですよ。おい、うん、しそう、うまそう、うまそうやな。これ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 、ちょっとさ、はい、まああとは許可が取れるかですよ。そうですね、はい、どうする、救世主が来ましたって。どうぞやってきてください。すいません、実はですね、はい、私 YouTube やってるんですけど、ガク、もう入ったらめっちゃうまそうなソースの匂い、そしてまあもう1時過ぎてるのにほぼほぼ満席、ちょっとカウンター座ろうか。すいません、ちょっと YouTube でうるさくしますけれども、失礼します。焼きそば大盛りですよね。うわ、美味しそう、うわ、焼きそばはい、すいません、すいません、すいません、もう急に来てすいません忙しい時で、やっぱり暇やったらみんな2人でしょ。うるさ、メニュー、メニューってどうなるんですか。食券になります。食券だ、食券だ。じゃあ普通のミックスにするか。焼きそば入れるんだったら麺が入ってる。あ、そうですね、ミックスと、うん、焼きそば、焼きそば、あ、いいと思います。いいね、よしと、ミックス、はい、それと焼きそばは、あ、焼きそば、はい、あ、並でいいですか。いいっす、いいっす、はい、あ、いいっすね。もともと吹き屋さん、はい、そうです。あ、カラーから、お弟子さんが継がれて、向こうの砂場町にひなやっていうお店を持ってるので、それで名前だけ。あ、砂場町もあの頃やで、あ、そ、いやいやいや、俺さ、砂場町にひなやっていうお好み焼き屋さんがあって、知らずに行ってた。あ、本当ですか。山笠のちょっと集まりで、あ、何度か行ってる。めちゃくちゃ多い。あ、そうですか。いやー、お世話、うわ、こ、ガク、もう食べる前からうまいです。うわー、すごい。すごい。大量の。あー、美味しそう。その真ん中のやつが大盛りなんですか。あ、いや、これ肉玉です。今からこれがかぶさっていく。あ、そういうことなんだ。うわ、美味しそう。これイカの量すごくないか。確かに。うわ、ちょっとエビの量もすごくないですか。エビの量もすごい。うわ、モダン、美味しそう。うわ、美味しそう。ちょっとモダンでもよかったな。ああ、確かに。美味しそう。うまそう。うわ、いいね、うわ、いいね、美味しそう、いいね。お待たせしました。ありがとうございます。来たよ、これ
うまそうでしょ。あ、美味しそうですね。ね。皆さん、あのソース見ました？割とドロッとしたねソースで、あの粘り気があるんですよ。でこれがね甘めでね美味しいんですよ。で、うわー美味しそう。うまそう。もう今ね僕のもう鼻をめっちゃ刺激してます。で買って知ったらなんとやらで、ちょっとマヨネーズいっていいですか？はい、はい、あのもうここはねマヨネーズがねめっちゃ美味しいんですよ。これいただきます。いただきます。あおいしい。これねなんて表現すればいいのかな。あの大阪とも広島とも違う、やっぱり博多なんですね。で生地がもっちりしてて、でその中にあのキャベツの甘みで、このドロドロのソースがちょっと甘めで、でマヨネーズも甘めなんですけれども、これが博多のお好み焼きだよ。で表面がちょっと焦げ目があるんですけど、これがパリパリしててめちゃくちゃ香ばしくて美味しいんです。うわ美味しそう。うんまっ。めっちゃうまい。うまそう。はい、すみません。 ありがとうございます。ガクガク。うそ、うまそうだなこれ。うわ美味しそう。いいねいいね。では行きます。はい、いいですね。うまそうだね。行きます。うまなんか福岡ならではのソースなんですよ。ちょっとねあのこう焼きそばってとろみのあるソースが多いじゃないですか。どっちかというとシャバシャバ系ので、あっさり食べられるんですけど、に海苔の風味が効いててね、で麺がねちょっと太麺なんですよ。通常のあの他の全国的に見ると多分これ太麺だと思います。これがまた合うんです。うまいやー、ガク、うまかったね。本当に博多のお好み焼きってこれだよっていう、吹き屋から独立してひな屋で、あの綱場町にもあるんで、竹下とはまたちょっと違うね、感じで、あの割と飲みながらみたいな感じなんで、ぜひうまいです。